はい、それでは時間になりました。サンデーレースのワイドクラス予備予選から始めていきます。それではまず山宮選手コースインです。フラグティス時間は2分。山宮選手コースオープンします。出走ドライバーはヤンミー575です。はい、ポンダ OK。 フラグティス終了です。マーシャルお願いしますね。マーシャル、はい、それではスタートします。山宮選手のチャレンジ予備予選レースを開始します。ヤンミースタート。さあ、山宮選手、こっちのクラスは、今日2回目に出場です。19秒台19秒0。1分間、ベスト2ラップの合計で予選9秒963。10秒425、合計タイムが20秒38です。さあ、落ち着いてね、もう1回9秒台欲しいですね。4周目10秒00。もう一周できます。もう一周できます。落ち着いて。さあ、もう一周でどこまでまとめ上げられるか。ここまで9秒9、10秒0と来ている。さあ、最後、どうだ。どうだ。マシンを回収してください。590。来ましたね。合計タイム19秒55です。はい、2人目、佐藤選手。これはね、山宮君といいライバル関係になりそう。フラクティススタート。フラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは佐藤。はい、ポンダ OK です。フラクティス終了です。さあ、先ほどの山宮君を破るには9秒77、これが2回必要。それではスタートします。レースを開始します。佐藤スタート。さあ、まずは慎重にしてみます。0.0、なかなかのタイムで戻ってきた。さあ、2周目10秒04、まだ2番手です。前に山宮選手。3周目9秒81、まだ2番手前に山宮。その差、お、合計タイムは2人とも全く一緒。さあ、2番手です。合計タイムは全く一緒です。10秒657、ここでトップに立ちました。佐藤選手657が出ている。これまでのベストは9秒461です。佐藤選手、もう一周できると思う。これがファイナルラップです。9秒7465とつないできました。最終ラップ、マシンを回収してください。6を並べてきました。佐藤選手トップです。さあ、3人目、今度が大勢選手、その次は榎本、伊藤住職と続いていきます。過去のベストラップ順です。フラクティススタート。フラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは大勢。8秒597です。
さあ、このクラスね、前回岩田選手が8秒247というとんでもないレコードを出してきました。かまさん、はい、ポンダ OK です。プラクティス終了です。それではスタートします。レースを開始します。再生スタート。さあ、3人目、大勢選手。さあ2周目、最後上げてきます。8秒80、トップに立ちました。3周目、8秒781、タイムを徐々に上げてきます。8秒7を並べてきました。トップタイム更新。8秒8、もう1周できます。8秒7875とつないできた3人目、大勢選手。8秒8、これがファイナルラップです。レース終了です。マシンを回収してください。さあ4人目いきます。4人目が誰だっけ。榎本くん、その次は伊藤住職、村田、小泉、栗島と続いていきます。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは榎本。さあ榎本くんは8秒561過去ベスト561です。さあトップタイム破るには8秒76が2回必要。プラクティス終了です。はい、それではスタートします。レースを開始します。榎本スタート。4人目、榎本選手のチャレンジ。まずは8秒90から入っていく。8秒731、トップに立ちました。8秒691、トップタイム更新。5周目8秒520、これは自己ベストです。520、自己ベスト。8秒8、もう一周、これがファイナルか。ファイナルです。マシンを回収してください。自己ベスト更新。8秒5を並べてきました。合計タイム17秒02。さあ次、それを見た伊藤選手、よこしょ。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは伊藤住職 GT。 ただ榎本を破るには伊藤選手は自己ベストを破っていかないといけない。8秒51が2回必要です。はい、プラクティス終了です。はい、それではいきます。レースを開始します。伊藤住職 GT スタート。1から入ってきました。3番手、大勢選手の後ろです。8秒85、3番手変わらず。3番手
8秒925、3番手変わらず前に大勢選手、もう一周できます。これがファイナルラップ、ここまで8秒8、8秒9、総合3番手、最後レース終了です。マシンを回収してください。伊藤選手、さあ残りが3名となりました。まず村田選手かな、そうですね、プラクティススタート、プラクティス時間は2分、コースオープンします。出走ドライバーは村田に8秒496がベスト、榎本破るには8秒51が2回必要です。はい、OK です。プラクティス終了です。はい、それでいきます。レースを開始します。村田にスタート。あ、キップで寒波募集中だよ。8秒60から入ってきました。なかなかすごいタイム。8秒545、2番手、3周目ちょっと乗り上げました。8秒8、現在2番手です。8秒6、2番手、8秒6、もう一周できます。8秒8、これがファイナルになりそう。マシンを回収してください。さあ榎本選手がトップを守っています。さあ残り2人、まずは小泉選手。プラクティススタート、プラクティス時間は2分、コースオープンします。出走ドライバーは小泉氏、397持っています。はい、飛んだ、 OK、 プラクティス終了です。それではいきます。レースを開始します。小泉1スタート。さあ1周目はここから入っていった。8秒90、まずは伊藤選手の後ろ5番手、8秒717、伊藤選手かわしました。大勢選手の後ろ4番手、8秒698、村田選手の後ろまで来ました。3番手です。さあここまで8秒6971とつないで、現在3番手、前に村田選手がいる。もう一周できます。8秒6を並べてきました。ただまだ3番手です。3番手、これがファイナル。レース終了です。マシンを回収してください。でです。さあ榎本選手がトップを守っています。プラクティススタート、プラクティス時間は2分、コースオープンします。出走ドライバーは苦しい。さあ栗島選手は今日の参加者の中で一番速い過去ベスト、8秒321を持っています。予備予選のファイナルドライバーです。はい、ポンド OK、 プラクティス終了です。はい、それではスタートします。レースを開始します。
フルシースタート。最初のセットになりました。9秒52。まずは住職の後ろ6番手。さあ三振の点を上げてきました。6-0、3番手につける前に村田。4周目8秒79、3番手変わらず。さあ5周目5-9-8まで来るがまだ3番手。もう一周できます。6-0-5-9ときた。8秒9、いや失礼、9秒9、これがファイナルです。ファイナル終了です。マシンを回収してください。3番手予備予選は榎本くんがトップです。ちょっと榎本くん車検入ります。そんなはずはない。こんなデカラジでも怪しい。はい、予選3組に分けます。1組目伊藤佐藤、山宮で行きます。伊藤佐藤山宮20分スタートします。4時20分、予選1回目です。伊藤佐藤山宮。あーギリギリ。はい、さあ2組目は栗島小泉大成。最終ヒートは榎本村田でいきます。はい、このあと20分予選1回目、伊藤佐藤山宮でいきます。はい、ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。まもなく時間となります。予選1回目スタートします。3分間です。立ち位置は、10です。それではコースオープンしておきます。伊藤選手、佐藤選手、山宮選手です。フラッグテススタート。フラッグテス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは伊藤住職 GT 佐藤ヤンミー。佐藤選手が17周5秒、山宮選手が17周10秒です。
さあこちらのクラスも予選2回終わって上位3名は A メイン確定にします。はい、佐藤選手 OK、 伊藤選手 OK、 はい、全車 OK です。フラッキス終了です。スタートラインに車を並べてください。はい、それでは並べます。前から伊藤、佐藤、山宮です。はい、ありがとうございます。それでは行きます。3分間の予選1回目です。レースを開始します。さあ、佐藤、山宮の17周自己ベスト対決にも注目です。予選ヒート1です。まずは順当に伊藤選手がファーストテストを9秒0で帰ってくる。佐藤選手は9秒6、山宮は9秒9、伊藤選手が8秒台、8秒87、30秒経過したところ、さあいい感じに3台が離れてますね。自分のペースで走れそう。レースは5周目に入っていきます。佐�藤選手2番手、トップまで4秒。さあここで3番手の山宮選手が9秒75をマーク。その直後転倒か、その横トップが抜けていきます。佐藤選手が9秒550をマーク。1分経過。さあ3番手山宮9秒71をマーク。現在3番手です。2番手の佐藤選手を追っています。さて佐藤選手レッドのカラーリングのペースがいい。自己ベストを、超えてきそうなペースです。3番手山宮君も自己ベストペースです。山宮ベスト9秒653折り返しです。トップ伊藤選手が11周目に入ったところ、この選手は20周1秒予想です。21はでも入れておきたいです、伊藤選手。さあ佐藤選手後ろからトップ来てます。はい、ありがとう。佐藤選手はね、余裕で自己ベスト1周以上更新するというすごいペース。残り時間がちょうど1分です。山宮選手も佐藤君とは同一周回です。5秒6ぐらいの差。さあ残り間もなく50秒。伊藤選手は依然として20周1秒ペースです。残り40秒。さあ佐藤選手19周が見えています。3番手の山宮18周予想。山宮君後ろからトップです。ありがとう。大丈夫大丈夫、大きなロスなし。残り30秒。さあ佐藤選手これまでの17周予想、ベストから19周入れてくる勢い。17周目に入ってきました。3番手の山宮君も18周予想です。その横佐藤選手は抜けて、山宮君は、ね、17周0秒0予想。ここは歯食いしばっていきたい。残り5秒切っている。山宮入った。3分です。伊藤住職 GT ゴール。伊藤選手が20周2秒でゴール、トップゴールです。佐藤選手が自身初19周入れてきました。佐藤ゴール。19周8秒。レース終了です。マシンを回収してください。18周9秒です。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは古重小泉氏、大成。さあ、コースレコードは岩田選手、前回のレースで出した22周5秒。1秒。大成選手が21周5秒です。0秒1秒5秒の選手。はい、小泉、大成 OK。
はい、全車 OK です。プラクティス終了です。はい、それではマーシャルもお願いしますね。並べます。栗島、小泉、大勢の順です。やったね。やりました、うん、はい、それではスタートします。予選1回目の2ヒート目です。レースを開始します。さあ、こけたのは栗島選手か。さあ、栗島選手、栗島選手3番で栗島選手がファーストですと8秒5です。さあ、大勢選手が前に出ました。大勢選手、栗島ファーストですと8秒550。またこけた、同じところ。さあ、大勢選手が今度ファーストテストを取り返しました。8秒528。さあ、ブラックのカラーリング、大勢選手、レース序盤かなりのペースです。コースレコードと同じ22周も見えるペース。父小泉選手が21周5秒予想です、現在のところ。栗島選手は現在伊藤選手と総合3番手争い中。栗島ファーストテスト8秒527。1分経過。トップはブラックのカラーリング、大勢選手です。0秒9後ろに小泉選手が2番手、3番手が栗島選手。1分20秒経過。さあ、突破の際、間が開きました。 1.54 の差。折り返し1分半。さあ、栗島選手はペースをまとめ、伊藤選手のタイムは超えてくるんじゃないかという予想。総合3番手ペースです。さあ、トップを走る、大勢選手、13周目から14周目に入りました。この選手は21周2秒予想です。自己ベストペースではある。小泉選手が6秒予想、栗島選手が8秒予想です。残りが1分。さあ、残り45秒。前者はまだ同一周回、16周目。トップが17周目に入ってきました。残り4周。さあ、この後予備予選のトップ2、最終ヒートが出てきます。それに向けて前者が現在このヒート21周予想です。残り30秒。小泉選手が3秒後ろ、栗島選手が 1.1 秒というところまで来ている。残り15秒。大勢選手が20周目、もう1周あります。前者もう1周あります。栗島選手が1秒以内に捉えてきた2番手争い、もう1周あります。あの2台、残り5秒。ファイナルに入っていきました。まず大勢選手が帰ってくる。21周2秒5。小泉選手が小泉選手が6秒。栗島選手同じく6秒です。この並びでトップ3です。さあ、予選1回目のファイナルヒートです。ここは2台になって走りやすくなっている、プラクティス時間は村田選手。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは榎本村田に。さあ、榎本選手は過去21周4秒、村田選手が21周3秒です。現在の暫定トップは大勢選手の21周2秒となっています。はい、村田選手 OK。 はい、榎本くんも OK です。よいしょ、プラクティス終了です。それでは並べます。前から榎本、村田。はい、ありがとう。それではスタートします。予選1回目の最終ヒートです。レースを開始します。
さあ村田選手が前に出ました。ファーストテストもこの選手8秒94。8秒520をマーク。榎本が0秒51です。30秒経過。榎本ベスト8秒63。現在2人とも21周予想です。40秒経過したところ、榎本選手は0秒8の差。榎本ベスト8秒63。榎本選手は現在大勢選手の2番手争い中。1分経過。榎本ベスト8秒56。ただ差は詰まってません。トップ争い、榎本は大勢選手と今2番手争いしてます。1分10秒経過。さあ村田選手と榎本選手、あの間に今大勢選手が走っているという計算です。まもなく折り返し1分30秒を迎えるところ、2台が11周目に入ってきました。村田選手は自己ベストペース21周1秒ペースです。さあ村田選手はベスト8秒422。これおそらく自己ベスト更新だと思います。さあ榎本もちょっとこのヒートでは差をつけられました。 1.6 秒差。大勢選手と2番手争い中。もうちょっとペースアップ必要です。残り時間ちょうど1分。さあ2人とも過去の自己ベストを超えてくると予想。村田が21.0秒まで来ている。残り50秒。さあ残り40秒です。榎本もね、自己ベストペースです。残り30秒。さあ大勢選手は2秒で、ゴールして、榎本は現在3秒走。残り20秒。2人が19周目走っています。まずホワイトが帰ってくる。若干ペースは落としたが、それでも自己ベストペース。 TQ が見えます。1回目。残り10秒。さあまずトップがファイナル入ってきました。榎本もファイナル。大時計ここで3分です。村田選手が21周1秒自己ベスト。レース終了です。マシンを回収してください。1回目トップ3は村田、大勢、榎本選手です。はい、組み替えがあります。はい、予選1組目は変わらず伊藤、佐藤、山宮選手。これをね、じゃあ40分からいきます。40分。伊藤、佐藤、山宮。2組目組み替えがあります。榎本、小泉、栗島です。ファイナルヒートが、村田、大勢です。それではこの後40分予選2回目、伊藤、佐藤、山宮いきます。
るべきかどうかは悩んでますね。なんで？このあと佐藤、あ、伊藤、佐藤、山宮選手、40分からスタートです。2組目、榎本、小泉、栗島です。最終ヒートが村田大成でいきます。さあ、このあと3分後、予選2回目スタートします。さあ、予選2回目開始まで残り1分半です。予選総合3番手までは A メイン確定になります。現在3番手につけているのは榎本選手、21周3秒となっています。Thank you.
はい、それではそろそろ時間となりますので、ここでいきましょう。予選2回目スタートしていきます。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは伊藤純職 GT 佐藤ヤンニー。佐藤選手が19周8秒、山宮選手が18周9秒となっています。全勝 OK です。それでは並べます。前から伊藤、佐藤、山宮。はい、野本君ありがとう。それではスタートします。これが予選最後になります。レースを開始します。さあ、そのままの並びで計測ラインを取ってきました。3台。さあ、佐藤選手がミスあった模様。山宮選手がポジションアップを2番手上がってきました。さあ、伊藤選手が9秒02ベスト、山宮9秒5出てます。佐藤君が8秒6がベスト。山宮君の、ね、さっきの9秒541は自己ベストです。山宮君いいじゃん。トップまで4秒、後ろに 1.7 秒後ろに3番手の佐藤選手。一方トップ伊藤選手は今回21周予想です。ただ榎本のタイムまでにはまだ届かない。45秒経過。さあ、山宮が9秒371、自己ベストです。ホワイトグリーンのマシーン2番手。山宮君がね、今度19周予想です。佐藤君来ます、ありがとう。さあ、山宮選手まもなくトップが来ます。はい、ありがとう。わー、落ち着け、落ち着け。さあ、佐藤選手はこれで前に出ました。山宮選手は3番手。まもなく折り返しの1分30秒を迎えるところ。さあ、佐藤選手は今回は18周2秒予想、山宮は17周10秒予想です。伊藤選手だけが1回目のタイムを超えてくるという予想。計測ライン付近1台止まってます。はい、クリア。はい、ありがとう。1分50秒経過。ありがとう。さあ、伊藤選手で淡々と走りして、現在ね、小泉選手と4番手争い中です。この2人は2人とも21周6秒という予想。さあ、伊藤選手はもうちょっとだけペースアップすると4番手までは見えてます。残り50秒。今の周は小泉選手を超えてくるという予想。このヒートトップの伊藤選手、残りが40秒。小泉選手は21周6秒4でゴールしています。4番手佐藤選手はここでベスト9秒60。山宮君は、ね、前の赤抜けば同時周回に戻ります。残り20秒。さあ、山宮君取ってきます、ありがとう。さあ、伊藤選手はどうなんだ。そうですね、小泉選手超えてくるんじゃないかという予想。残り10秒。現在20周目を走っています。伊藤選手もう1周ある。佐藤君来るよ、ありがとう。さあ、これがファイナルラップ。小泉選手の6秒4、敗れるか。山宮ゴール16周1秒。伊藤純職 GT ゴール、レース終了です。マシンを回収してください。滑り込んできました。佐藤選手が18周7秒。さあ、伊藤選手が、ね、A メイン直前、現在暫定 B ポーです。はい、予選の2組目いきます。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは榎本、小泉一、フルシー。3番手につけています。21周3秒です。トップスタートになります。榎本選手、やばいよ。山宮選手9秒3が出ちゃったよ。9秒3。はい、小泉選手 OK。 栗島選手 OK。はい、全車 OK です。それでは並べますよ。プラクティス終了です。ようこそ。
前から榎本、小泉、栗島です。はい、山宮君ありがとうね。榎本、小泉、栗島の順でいきます。さあ榎本君の前に出て1回目のタイム3秒7を破れば A メインが見えます。それではスタートします。レースを開始します。後ろ2台が接触。榎本君はこれ落ち着いていきたい。抑えちゃえば勝ちです。今取ってないんで次修正します。さあ榎本君がトップ、栗島がファーストスト 1.3 秒差。小泉選手ちょっと1周目ミスがあったんでここカウント直します。まだ前者同一周回かな。あら、栗島選手がマシーンがおかしいのか。今日はもう風向きは榎本に吹いてる。5周目に入っていく。さあ小泉選手後ろからトップが来ています。榎本選手は大勢選手のタイムに迫るペース。おお、お父さんまたこけた。いいよ、回しさあ小泉選手今も取ってなかったので修正します。よいしょよいしょ。さあトップは榎本選手、小泉、栗島の順です。栗島選手は前に見える小泉選手と3番手争い中、1秒差。前の周小泉選手が8秒686、小泉8秒556。さあ小泉、栗島まさかの18周予想です。榎本選手がね今21周の3秒ぐらいです。大勢選手は2秒、総合2番手大勢選手、栗島選手が8秒47ベスト、小泉選手との差を詰めてきました。2番手争い、トップが帰ってきます。14周目、すでに前者ラップしています。小泉選手は8秒552、残りちょうど1分。さあね、榎本君徐々にねタイム詰めてきてるんですよね。ゴール時点であと1秒弱です。総合2番手が見える。残り40秒。一方小泉、栗島2番手争いが0秒5、2人とも19周ペースまで上げてきている。残り30秒。さあトップが19周目に入っています。残り2周、小泉、栗島も残り2周かな、もう1周あるかな、ギリです。さあ残り時間が10秒となる。榎本が20周目走っている。あ、ちょっとミスったか。大丈夫ですね、そのまま順位で帰っていく。ここで3分。榎本選手は今回も21回ってきました。榎本ゴール、小泉1ゴール、総合3番手。レース終了です。マシンを回収してください。さあこの結果、村田大成、榎本は A のメイン確定です。プラクティススタート。さあ、プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは村田に大成。村田選手が21周1秒、大勢選手が2秒で1回目ゴールしています。さあコースレコードは岩田選手の22周5秒、平均タイムに合わせると8秒438となっています。はい、プラクティス終了です。並べます。村田大勢の順です。それでは今日予選の最後です。それではスタートします。レースを開始します。
さあ大勢選手をぴったりつけます。1周目は大勢選手は8秒55。さあ村田選手が8秒356をマーク。これは自己ベストでしょう。なんと2人が22周予想、レース序盤4周目に入っています。大勢8秒48ベスト。30秒経過したところ2台が5周目に入っています。0秒39の差、22周予想。さあ大時計は1分経過したところ2台が8周目に入ってきました。その差0秒6。大勢若干ペース落としたがそれでも21周0秒ペース。大勢選手がベストは8秒448。ホワイト村田選手、そしてその後ろ大勢選手、2人が10周目に入っています。大勢選手は再び22周ペースに戻してきている。差も若干詰まったか。折り返しです。1分45秒経過。さあ大勢選手ちょっとペースが落ちたか。21周0秒ペースです。あの間に22周の完敗があります。1分50秒。残り時間がちょうど1分。大勢選手も1回目の自身のタイムを超えてきます。21周0秒ペース。村田選手が22周ペースで残り50秒。残り40秒。18周目に入ってきました。村田選手は残り4周です。大勢選手は21周0秒残り30秒。残り20秒。村田が帰ってくる。20周目。この選手はあと2周あります。大勢選手も1回目の自身タイムは超えてきます。21周目に2人が入る。残り5秒。さあ村田選手が20に乗っけてきました。大勢選手はここでゴールです。21周1秒。村田選手が2人目かな、このクラス。22周目乗っけてきました。レース終了です。マシンを回収してください。村田選手が TQ、 大勢2番手、3番手が榎本選手となりました。はい、今回ね、さっきちょっと佐藤君と山宮君が初めに来そうだったんで C メインまでやります。 C メイン、栗島、佐藤、山宮で行きます。1名勝ち上がり。栗さんが C メインって何か間違いじゃないですか。ここから勝ち上がってくる。今日元を取る作戦だ。下克上。そうそうそう。いや、さすがに下克上起きないでしょ。それでは5時スタートします。 C メインと B メインは3分立て続け2回です。1名ずつ勝ち上がります。
この後5時 C メイン決勝からスタートします。 C と B メインは3分2回やります。 A メインは6分2回でいきます。ポイント制。ダイエット始まっちゃってる。だからさっきお茶買ってたからさ。何？お茶なんか気味悪いな。いや、村田選手すごかったですね。まさか22周がこんなに早く出てくると思わなかった。嬉しかったですね。22はあと3秒ですね。あと3秒、あと3秒アベレージで1秒、あのほんま1以上上げないとですよ ね、 ね、無理かな。今のかなり炸裂した感じですもんね、うん、反省点がない今のは。だいぶ、ね、だいぶ出し切りましたね、うん。22周ってアナウンスしてからの緊張感、緊張感、うん、もう前のめりになったから、はい、もうそこでペース落としたら入んないからなんかそのせめぎ合いみたいな。村瀬選手だって集中力が自然に出てるからさ。マイク、マイク、マイクが見たんだ。多分みんな見えねえよ。見えねえよ。すいません。諦めた時も直立してる。いつも。山宮選手の9秒3はすごいよね。9秒3はやばいよ。やばいよ。C メイン決勝まで残り2分です。このあと5時から C メイン決勝レースを行います。5時スタートです。 C メインはね、くじ引きなしでいきます。立ち位置くじ引きなしで好きなとこ貼ったっていいですよ。通路地にも来てます。平日に、ね、頑張ってるね。今一番楽しい時期かもしれない。はい、それではそろそろ時間になります。 C メイン準備していきましょう。よっこしょ。はい、コースオープンしてきます。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーはフルシー佐藤ヤンニー。はい、山宮君 OK です。さあ、この中から1名勝ち上がります。佐藤君 OK、 栗島選手も OK です。全車 OK。 プラクティス終了です。マーシャルお願いしますね。準備ができたら並べます。前から栗島、佐藤、山宮の順。決勝は1名だけね。
はい、それでは並べます。栗島、佐藤、山宮どっちかじゃん。はい、それではスタートします。3分間決勝 C 面1回目です。レースを開始します。そのままの順で帰ってきました。栗島選手が8秒68で帰ってくる。佐藤選手がベスト10秒3。山宮選手は1周目14秒台。佐藤選手が9秒99、栗島選手が8秒64、山宮選手が9秒48です。ただ山宮選手はレース序盤ちょっとミスがありましたんで、まだ佐藤選手とはかなり差があります。4秒9、2番手争い、その間に今栗島選手が走っています。50秒経過したところ、1分経過、 C メインは3分間2回行います。佐藤選手はトップまでは7秒6です。山宮選手は佐藤選手まで5秒9、山宮選手はここで9秒225、これ自己ベストだと思います。まとめ上げるとね、佐藤君にあっという間に追いついてきそうな勢い。3番手の山宮選手、1分20秒経過。さあ、これベストは佐藤選手9秒71。佐藤選手ね、安定感があります。トップ来ます。ありがとう山宮君。佐藤選手も来ます。トップ折り返しです。トップが11周目入っています。この選手は20周9秒予想。佐藤選手がベスト9秒525。1分50秒。さあ、残り時間が間もなく1分というところ。栗島選手は帰ってきます。14周目、まあ、間を開けて、他の2人邪魔しないように走ってくれてますね。残り50秒。さあ、佐藤選手もね、18周0秒から1秒ペースなのでなかなかいいですよ。残り40秒。山宮選手もね、17周5秒ぐらいで帰ってくるという予想。残り30秒。さあ、トップが帰ってくる。17周目残り2周です。ナイスマシャル。さあ、残り間もなく15秒。栗島選手がもう1周です。さあ、このレース終了後、すぐ2回目決勝を行います。残り10秒。ファイナルに入ってきました、トップのマシーン。残り5秒。ここで3分、苦しいゴール。佐藤選手は19周2秒、佐藤選手18周3秒。レース終了です。マシンを回収してください。はい、このままいきます。栗島、佐藤、山宮の順で並べてください。よこしょ。はい、それではスタートします。レースを開始します。佐藤選手が見せた。そのすぐ後ろに山宮選手をつけます。山宮選手は、ね、一発持ってるから怖いです。さあ、まずはそのな、スタートオーダー順で帰ってきました。1周目栗島選手は8秒75。佐藤選手が10秒1ベスト、山宮選手はそれを上回る10秒01。はい、山宮君ありがとう。30秒経過したところ、さあ、ここで栗島選手が8秒72。佐藤選手が10秒023。50秒経過したところ、
さあ、これ佐藤選手、いや失礼、山宮選手9秒86です。山宮選手は再びベスト9秒71、佐藤選手は9秒89。さあ佐藤選手は9秒76、間に栗島選手を挟んで2番手争いの1分20秒経過したところ、折り返しです。さあ栗島選手はトップ変わらず、佐藤選手山宮選手の順、佐藤選手は一応トップとは同一周回です。9秒ぐらいの差、後ろからトップが来ている。1分50秒経過。残り時間1分。佐藤選手もね、今回も18周0秒から1秒ぐらいのペース。残り50秒。さあこの後 B メインの決勝レースを行います。このままいけば栗島選手が勝ち上がってきそう。佐藤選手が9秒75ベスト、山宮選手が9秒435ベスト、一周のタイムは持ってます。残り間もなく30秒。佐藤選手がいじめを受けています。いじめを受けています。さあ残り間もなく20秒。山見くん前出れば一周差まで迫るが、残り10秒です。残り5秒。さあ全車が最終ラップ入ってきました。ここで3分です。佐藤ボール、はい、苦しい2号、レース終了です。マシンを回収してください。はい、ボールです。栗島、佐藤、山宮の順です。勝ち上がりは栗島選手。はい、それでは B メイン決勝は、同じく3分間を2回、伊藤、小泉、栗島、この3選手で行います。もらって帰る。それはダメ。いいよ、別にいいよ。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは伊藤住職 GT、小泉石、苦しい。さあ B メインここ3人で行いますが、2回終えて上位2名は A メイン勝ち上がりします。 A メインは最終的に5名で行います。ポイント制です。そっか、8、1、9時ね。はい、それでは伊藤選手から引いてください。はいはい、2番手小泉さんで最後9でしょ。もう何の文句もない、自分で混ぜて自分で引いたから。8。はい、立ち位置が決定しました。それではポンダー確認から入ります。栗島 OK です。8.5 小泉 OK です。はい、全車 OK。 それでは並べます。プラクティス終了です。前から伊藤、小泉、栗島です。どけよってすぐ言われるんでしょ。いや、住職2狙いだって。2狙い。さあ2回終えて上位2名が勝ち上がります。それではスタートします。 B メイン決勝1回目、3分間レースを開始します。
小泉選手はいい反応を見せました。すごいすごいさ、危ない危ない距離感、危ないです、危ない。小泉選手は抑えたきてるようにも見える。さあまだ順位の変動はありません。ファーストテストはトップを走る伊藤選手か。小泉選手がミスった。これで、栗島選手が2番手浮上です。トップは伊藤選手。4周目に入っていく伊藤選手のファーストテスト8秒78、この選手が一番速い。栗島選手がファーストテストを取り返す8秒673。小泉選手が8秒80のベストで前に出る。追います。2秒7。45秒経過。小泉選手が8秒78、2秒8。おっと伊藤選手は譲りましたね。栗島選手がトップに変わります。栗島、伊藤、小泉。さあここで小泉選手がファーストテスト8秒561、2秒3です。小泉選手来ます。2秒切ってきた。 1.9 秒。さあ栗島8秒62ベスト。小泉選手が伊藤選手に近づいてくる。2秒ぐらいです。栗島ベスト8秒61。さあここで小泉選手はファーストテスト更新8秒516、 1.6 秒。折り返しです。前者が21周予想。栗島ベスト8秒464、これがファーストテストになります。小泉選手は来る。1秒差。すごいギリギリのところで攻めている。1分50秒。さあ注目の2番手争い、まあ、実質これ永遠勝ち上がり対決かもしれない。その差が 1.4 秒。さあ前者が15周目に入っています。残り6周。小泉ベストは8秒49、0秒91、0秒81。さあ伊藤選手に徐々にプレッシャーかかっているが、小泉選手も詰め切れない。 1.9 秒。残りまもなく30秒。さあ前者がまもなく19、今入ってきました。伊藤選手も19、小泉選手も19。残り15秒。栗島選手3番手スタートから現在トップを走っている。伊藤選手が3秒5後ろ、小泉選手 1.4 秒。残り5秒。どうだ小泉選手はもう一周できるか。伊藤選手は20入ってきました。前者入りましたね。苦しいゴール。栗島20周、3秒。伊藤選手逃げ切った。伊藤ちゃんの食事7秒。マシンも回収してください。8秒でゴールです。やばい、マジやばい。さあこのまま2回目いきます。伊藤、小泉、栗島の順です。やべ。はい、それではいきます。 B メイン決勝3分間2回目です。レースを開始します。前に出ました。栗島選手もぴったり来る。さあ小泉選手はトップゴールが必須です。一瞬には栗島選手が一番早かった。さあファーストテストはトップを走る小泉選手、8秒80です。さあこの順位で並ぶと前者が同一ポイントになります。その場合は、タイムの用意順で総合順位決まります。現在この並びでは同一ポイント。小泉ベスト8秒79。
栗島選手は前に出てしまえばトップは決まります。2番手でもトップ。1分経過。さあ小泉選手は皮肉にもあと伊藤選手に頑張ってもらうしかない。前者が21周予想、10周目に間もなく入ってきます。すごい伊藤選手がプレッシャーの中ずっと2番手守っています。折り返し11周目に入っています。21周予想、さあここで2番手の伊藤選手はファーストストーン8秒71をマーク。前者が0秒9の中に入っている。あ、伊藤選手がミスター。ここで栗島選手がファーストストーン8秒639、トップまで0秒79。さあこれで栗島選手前に出てしまえば伊藤選手と今度小泉選手は同一ポイントになります。おっと栗島選手ミス。もう伊藤選手としては栗島選手に前に出てもらうしかないのか。残り40秒、栗島選手再びミス。さあこれではダメです。さあ残り20秒、19周目にトップ2台が入っていく。この選手たちはもう2周です。さあ残り間もなく10秒になる。小泉選手はだから伊藤選手のタイム争いになるかもしれない。さあ間もなく時間です。ここで栗島選手が8秒63ベスト、3分経過。伊藤選手ゴール、20周2秒。小泉1ゴール、レース終了です。マシンを回収してください。ゴールです。今休憩します。よこしょ。はい、栗島選手と小泉選手がタイム順で、勝ち上がります。ちょっとおしっこ行ってきて。はい。じゃあ小泉選手は0秒7上回ったから0秒7勝った、うん、はい。それでは A 面は村田、大勢、榎本、栗島、小泉です。6分間に2回行います。コースオープンはしときます。プラクティススタート。プラクティス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは村田に、大勢、榎本、苦しい、小泉氏。見てないか、見てない。見てない。はい、じゃあくじ引きだけ引いておきましょう。村田選手から引いてください。村田、大勢、榎本の順です。9番、大勢選手。7、榎本くん。まあ、上手で8と思います。4、3、おーし。あとまだ。選択権ねえの。2、違うじゃん。はい、立ち位置が決まりました。今日最後のレース、残り2レースです。はい、村田選手 OK。 大勢選手 OK です。
さああと勝ち上がってきた栗島選手と小泉選手を待っています。はい、小泉さん OK です。1分1.11。はい、電車 OK です。プラクティス終了です。さあ、 A メインは6分間2回行います。はい、並べます。村田大成、榎本、栗島、小泉です。コースレコードは岩田選手の42周1秒となっています。平均タイムに直すと8秒61。はい、それではスタートします。 A メイン決勝レース6分間1回目です。レースを開始します。さあ、4選手が転倒したか。立ち上がってきた2人がポジションアップしています。小泉選手は1名早かった、8秒56で勝ちしているファーストセットです。さあ、栗島選手3番手ファーストセット8秒58。さあ、ワンツースリーフォーが近いです。おっと、おお、やばい距離、やばい、まだ、おお、やばい、まだ、まだ、栗島がトップか。栗島です。村田、大成、小泉、榎本君が2秒6から追う。邪魔だって俺の方が早いよ。さあ、榎本君が8秒60、榎本君2秒です。さあ、勝ち上がってきた栗島選手がレースを引っ張る展開。1分になるところ、榎本ベスト8秒52。榎本君も間もなく小泉選手の後ろに来ます。1分経過。さあ、小泉選手は思う程度に走れてないのか。榎本君に迫られています。 1.6 秒。トップは栗島、村田0秒7、大成0秒3、小泉0秒3、榎本 1.5 秒です。全車同一周回。さあ、ここでベストは大成選手8秒536、村田選手との2番手争いが0秒2。さあ、村田選手が見せた。これで大成、小泉が2位3に上がってきます。さあ、トップ3、栗島、大成、村田です。これが2秒7の中、小泉4番手、5番手が榎本君。さあ、これベストは大成8秒50、トップまで0秒7、トップ争いが近い。0秒5、トップ争い、近づいてきます。2分経過、まだ4分あります。さあ、栗島、大成は42周ペースですね。コースレコードも42周でした。2分20秒になるところ、さあ、栗島選手かミスりましたね、アンド転倒。さあ、これで大成選手がトップに帰ります。18周目、2番手でなんとか栗島選手が帰ってきました。すぐ後ろに村田選手が3番手、小泉選手もすぐ後ろ、3秒後ろに榎本君です。まだ全車同一周回です。2分40秒経過。さあ、栗島選手ミス。さあ、順位が変わります。大成、村田、小泉です。栗島4番手、5番手榎本。
折り返しです。さあ2番手スタートの大勢選手は現在トップ22周目に入っている。2番手にかなり差をつけています。3秒7の差。大勢選手は42周予想です。村田小泉栗島は41周予想、榎本40周予想です。さあコース上一番近いのは村田対小泉の2番手争い、これが0秒4です。この週さらに差を詰めてくる0秒3、2番手争い。栗島選手は現在4番手、1秒差で前に頼っている。そして榎本君の後ろからまもなくトップ来ます。大勢選手、この選手は42周予想。大勢選手は前回41周5秒が自己ベストでしたから、まるまる1周更新するという予想です。さあ、時計4分経過、残り時間ちょうど2分。決勝1回目です。依然として近いのは村田小泉ですね。そして栗島選手も近いですね。2、3、4、村田小泉栗島、これが近い。1秒の中に入ってます。まずは栗島選手が小泉選手を捉えるかというところ、勝ち上がってきた2人による3番手争い。残り90秒。さあ、ただ村田選手まだ安心できる距離感ではない。現在村田選手2番手だが0秒8後ろに2台来てます。さあ、トップ再生選手は榎本君ラップしましたね。5番手ラップして35周目に入っています。残り7周、42周予想。さあ、注目は白を先頭とした2、3、4争い、これが1秒な入ってる。残り45秒。さあ、2番手争いの3台が37周目なんで残り4周です。残り30秒。さあ、大勢選手が自己ベストペースを守りながら42周ペースです。現在39周目。残り20秒。40周目にトップが入っている。さあ、2、3、4は、残り1周です。もう1周です。残り10秒。さあ、大勢選手トップが帰ってきます。42周目入ってきました。大時計ここで6分です。村田選手が逃げ切った。村田2ゴール、小泉1ゴール、小泉選手は3番手、古市2ゴール、大勢2ゴール、レース終了です。マシンを回収してください。大勢選手自己ベスト42周6秒です。はい、このまま行きます。このまま決勝2回目です。はい、前から村田大成、榎本クリスマ、小泉。はい、それではスタートします。今日最後のレース6分間レースを開始します。2回目、大勢選手がいいですね。前へどけという感じ。ただ抜きあぐねると後ろから来ます。小泉選手が一番、一瞬目は一番早かった。さあ、村田選手はね、1回目2番手ゴールなんで、この位置はキープです。優勝のためにはこの位置絶対です。大勢選手はこの位置キープすれば、同一ポイントで村田選手と1位争いになります。あとはタイム順になる。さあ、榎本選手は3番手、栗島4番手、5番手は小泉選手です。ファーストテストは村田選手です。8秒61。うわ、榎本ミスター。栗島選手に前に行かれます。栗島選手はこれで3番手浮上、4番手榎本、5番手小泉。さあ、これベスト小泉選手8秒72、現在5番手です。
1分経過。さあ村田選手は耐えましたね。若干ペースを、差を広げた模様。トップ争い、その差が0秒5、栗島選手が 1.5 秒、榎本0秒4、小泉1秒1です。まだ全車同一周回。榎本ベスト8秒71。さあ村田選手はこの位置キープでも、このままのペースだと大勢選手の1回目のタイム破れないという予想です。42周予想ではあるが、大勢選手の1回目6秒には届かないという予想。ペースアップは必要です。大勢選手がベスト8秒59、2番手がファーストスト。おー、一気に差が詰まってくる。トップ争い、さあ大勢選手も42周ペース乗せました。そして3番手に榎本君帰ってきてますね。4番手小泉、5番手が栗島選手です。栗島選手8秒62ベスト、小泉選手ベスト8秒66、榎本選手との差が0秒9、栗島最後尾のマシンがファーストスト8秒55、榎本8秒71、3番手。さあ一方トップ争い、すごい17周目に入って0秒1の差。2分20秒。さあ村田選手ベスト8秒60、小泉選手が64です。さあ村田選手と大勢選手、現時点でこのままゴールすれば2人は同一ポイントです。おっと、トップ2台接触、大丈夫です。そのままで帰ってきました。榎本くんが差を詰めた展開。榎本君は、ね、トップ2台までは 1.6 秒、そのすぐ後ろに小泉選手5番手がいます。栗島選手は2秒1で前2台追ってます。前者まだ同一周回で折り返しを迎えました。さあこれベストは榎本8秒63です。さあ榎本君は前に2番手が見えます。大勢選手まだ全車同一周回、4秒4の中に全車入ってます。3分30秒経過。村田選手でミスがあったのか。大勢選手、榎本選手が前に出ているようです。大勢、榎本、村田、栗島、小泉です。小泉さんの方が前です。前、あ、じゃあこれ読んでないんだ、同時に入っちゃったんだ。はい、修正、OK。大勢、榎本、村田、小泉、栗島です。残りちょうど2分。さあ大勢選手は1回目トップゴール、2回目は現在トップ、そして榎本くんが2番手走ってます。3番手が小泉選手、4番手栗島、5番手が村田選手となっている。村田選手は最後尾を乗っているのか。残り間もなく90秒です。小泉選手が絶叫、大丈夫か。大丈夫ですね。え、順位が変わってるの。変わってますね。栗島選手が3番手上がってくる。大勢、榎本、栗島です。小泉、村田、残り90秒来てます。いや、大勢選手以外は混戦模様。もう店長もね、ポイントが分かりません。4分45秒経過。さあ栗島選手が2番手、榎本まで1秒です。あー、こけたか。小泉選手が3番手浮上。残り1分。さあ残り50秒。小泉選手は現在3番手。前、栗島選手が 1.4 秒前。大勢選手はトップ。2秒後ろに栗島選手がいます。村田4番手。5番手が榎本選手。残り40秒。大勢選手はもうこの位置キープで文句なし総合優勝。栗島選手が2番手だが、1回目が、ね、4番手なんですよね。多分ね、栗島選手は小泉選手と同ポイントになります。あとはタイム順。小泉選手は前に出ることできればおそらく2番手です。残りが間もなく15秒。さあ大勢選手が40周目、トップはもう一度あります。残り10秒、残り5秒。さあトップがファイナル入ってきました。大時計はここで6分。榎本ゴール、榎本4番手でゴール。
大成ゴール、トップゴール、苦しいゴール、村田にゴール、村田5番レース終了です。マシンを回収してください。はい、トップゴールは大成選手、2番手にタイム順で栗島選手が入った。3番手が小泉選手です。小泉さん、小泉さん3番手で、4番手が村田選手、5番手が榎本くんとなりました。いやいやは小泉が表彰台。あ、疲れた。てかめっちゃなんか今日は暴く。青木君、払いとかもらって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 も